美味しそう。でもすごい見た目。うわ、どんな感じ？思ったよりもサラサラや。ああ、うん。スパイスめっちゃある。それやばいね。これやばそうよね。こっちの方がまだましや。食べる？食べる。合ってるこれ。わからん。一気に豪快にいったね。違う焼き方。どうぞそのまま食べてくださもうスープカレーみたい。美味しい。い。マジで。こんな感じ？なら今までありがとう。早く見せていただけますか？美味しい。いただきますか。いただきましょう。お皿の大きさおかしい。じゃあ食べてください。私のおごりのバウムクーヘンを。僕のにもかから引き落としたバームクーヘン。どう？うん。美味しい。うまい。